お風呂リモコンが電源入らないから始まって子宮給湯器を取り替えることになったんだけど、もともと調布の子宮給湯器がついてて13年経過してたんだよね。将来的なことを考え能率の子宮給湯器に取り替えることになったよ。で子宮給湯器を取り替えて春停したんだけども、ここで問題が発生したんだよね。台所のメインリモコンは入ったけどお風呂場のリモコンはやっぱりつかないんだよね。だからリモコン線のためっていうことで交換したら電源がちゃんと入るようになってよ。